こんにちは、いこさん。メッセージありがとうございます。まあ、メッセージというよりも、まあ、一般公開動画で上げてらっしゃるのをね、私拝見したんですけども、さすがにね、タイトルに速稼塾とか久保哲郎って入ってると、また FX って入ってると、関連動画で上がりやすいんですよね。私の、なんかね、おすすめ動画にパッと出てきましたね。はい。で、すぐに見ているわけなんですけども、まずね、ちょっとこう、いくこさんに一つだけね、お願いがあります。それはですね、音声がすごくちっちゃいんですよ。多分これね、まあ、音声を私のパソコンでマックスにしても、まあ、ほとんど聞こえない状態なんで、多分他の方も言い出せないんだろうけども、聞こえてないんじゃないかなと思いますから、ちょっとここは工夫した方がいいかなと思います。YouTube を撮る上で大事なのは、光とね、音なんですよ。うん、暗い表情で、ね、光が当たってない状態だと、これは動画を切られちゃう可能性が高いんですよね。そして声が聞き取りづらいと、これも見ていただけない可能性が高いんで、光とね、音にちょっとね、気をつけながらやっていくといいかなと思います。で、本題なんですけども、FX のね、勉強を始めていくということなんですけども、FX ね、デモトレード別にする必要ないんですよ。で、お金がなくても全然できますというより、お金がないうちは、デモトレードすらやる必要がないと思います。まずは暗記項目です。暗記項目をやらないのに、次にデモ講座に進む必要は私はないと思いまして、まずね、暗記がね、ほとんどできてない人が FX やってるんですよ。これ負けて当然ですからね。で、私がいくら解説しても説明しても、用語を知らないんで、何も伝わらないんですよ。伝わったふりしてうなずいたりしますけどもね、皆さんね。全然分かってないと思います。で、分かってない人に対して、何かをね、私がね、ご指導申し上げるっていう言い方が適当でしょうか分かんないですけども、お伝えするっていうのが、いかにですね、無力かってことを私も思いますので、私の FX 講座っていうのは無料なんですよ。多分もう、だから、誰もね、聞いたふりして聞いてないなと。勉強する時間に酔ってると思うだけなんですよ。厳しいこと言いますけども、FX ってもっともっとね、まあ、単純ではあるんですけど難しいもんですよ。で難しいんですけども、なんで難しいかっていうと、暗記をしないから難しいんですよ。暗記をしたらむちゃくちゃ簡単ですから。だから暗記を乗り越えて、まずは負けない、力をねつけていただきたいと思います。移動平均線というものを人に説明できるレベルで理解してるかとかね、逆田誤報について3つぐらいのパターンを、まあ、話してみてくださいとかね、こういったところでおやと思ってよだったらちょっとうまくいかなくって、じゃあダブルボトムの時次の動きはどうしますかっていうのとかね、他にもありますよ。高値圏でのヘッド&ショルダーはどういうふうに対処しますかとか、時間軸は1日、それから4時間、1時間、15分、ね、30分の方もいますけども、私の場合は15分。で、このうちエントリーする時間帯はどこにしますかみたいなところで、きちんと理由を言いながら、この時間でエントリーしますっていうふうなことをね、言えるかどうかってことが、まず最初の基礎になりますから、ここが分かんない方は、チャートを見る必要はないと思うんですよ。チャートを見るとね、なんかね、トレードしたような気になっちゃうんですけども、実際そのやった気になるっていうのが有害なんで、基礎用語知らないのに市場には入んない方がいいと思うんですよね。本当にそれね、お金以上に大事だと思うんですよ。お金があるけども基礎用語知らなければお金ぶん取られるだけです。でもお金はあんまりないんだけども、基礎用語知ってますって言ったらそのお金は増えるんですよ。だからこういう風にしていけばいいんじゃないかなと思います。まあ、これからね、改めてその FX の勉強していくということなんで、一緒にやっていけるのすごく嬉しいなと思います。当然ですけども、ツールっていうのは使っちゃダメです。ツールをどんな人が使うかってことはもう分かってると思いますけども、勝てない人が FX の自動売買ツール作ります。勝てない人が自動売買ツールを売ります。勝てない人が自動売買ツールを使います。だからどこに行っても勝てないんですよ。なのに、むちゃくちゃ売れるんですよ。みんな楽して稼ぎたいんで、覚えるのが苦手なんで。だから負けるんですよね。やっぱりね、山を乗り越えないと景色は見えないと思います。そこはね、肝に銘じながらやっていただければと思います。これは他のね、YouTuber さんとか、FX のチャレンジャーに対しても同じことを言います。YouTube をやるときは、声と光ね。私の声聞きやすいでしょ？こういうふうに、やっぱり声をね、相手に届けるように出していくってことと、ちゃんと光加減を確認しながら出していくってことが大事になってきます。この光加減はね、いこさんはもうパーフェクトなんで、直すところはないですけども、音声の方がね、ちょっと聞き取りにくいなと。他の方も音声が、ね、ほとんど聞こえない人が頑張ってあげてますけども、ミスターマイアミさんの動画がなんで素晴らしいかっていうと、声が届きやすいんですよ、すごく。声がね。だから素晴らしいんですよ。言ってることが分かりやすいんですよね。すごいと思います。大きな差ができると思いますね。それ頑張っていただきたいのと、で、FX のことにつきましては、専門用語わからないうちは、チャートを開く必要も、パソコンとかね、講座解説する必要もありません。まず、専門用語を全部覚えてから、やりましょう。で、覚えるってのはどういうことかっていうと、人に説明できるレベルで、理解できているってことですので、試しにね、誰かに、説明してもらいたいと思うんですよ。ダウ理論っていうのがあるんだけど、聞いてくれるって感じで。
でダウ理論を話した後に分かったって聞いて、うん、分かりやすかったって言えば OK だと思いますし、ちょっと言ってる意味が分かんないよっていうことでしたらまだ覚えてないってことなんでね、小学生でも理解できるように、人に伝えられるレベルで覚えていくってことをトライしてみてください。ほっといたらね1年かかっても覚えられないですからね。そのぐらい道のきりは険しいでございます。険しいんですけども、1回突破すると無限にここから資産を作り出せますので、何が起きてもどんなお金がなくなっても家が火事になってもへっちゃらになります。では以上でございます。では頑張ってください。失礼します。